ヤッホー、はい、グチュブエビバン、アイムバン、ワタリガニ狙いにやってきました。カレーバイで作った仕掛けみたいなやつで、予報的にはなんか風速3とかなってたんだけど、だけどなんかこれ風速3かっていうぐらいなんかもうめっちゃ風強くて、風速6、7の間違いじゃねえみたいな、倍はあんじゃねえ